こんにちは、南旅です。新潟旅最終日。今日は新潟から福岡へ高速を使って帰ります。約15時間の移動となりますよ。出発は新潟県上越市。北陸道を進んでいきます。その後、一車線の舞鶴若狭道を走っていきます。ここ渋滞しないといいけどな。そして深夜の時間帯は中国道、カーブが多い中国道を走っていきます。この辺りはもう走り慣れた道ですね。進んで西へ行きます。さて、これから高速移動が始まります。しばらく高速からは降りれませんので、最初にガソリン満タンにして進みます。ここは新潟県上越市。上越インターから入ってきます。現在時刻16時10分。これから深夜の走行になりますよ。さて進んでいこう。車はどうかな。北陸道ってわりかし車ってそんなに多くないんですよね。新潟、富山、石川、福井と西へ進んでいきます。上越インターから南城サービスエリアまで約285キロ。ここで上越ジャンクションを通過。ここから左は上信越道。北陸道、車少ないな。時間が4時台ということもあって空いてるんでしょうか。そして最初の灘手谷浜サービスエリアへ到着。出発から約6分。距離12キロ。まだまだ序盤の序盤です。ここは新潟のお土産がギリギリあるので、買い忘れた人はここで買っていくのがいいかもしれませんね。ちょっとした買い物をしてサービスエリアを去ってきます。夕方、5時に近くなってきたので、ちょっと交通量が多くなってきたような気がします。交通事故には注意。さて、進んでいきます。この辺りトンネルが多いです。というのも、日本海の真横高速道が走っていて、隣接する国道8号線も海岸ギリギリを走っています。この辺りは交通の難所で、高速道も海上を走っているというとても珍しい場所。親知らず子知らずといえば、皆さんご存知でしょうけど、狭い場所を高速道、国道、そして日本海翡翠ラインが走っています。とても、狭々しい場所を走っている、そんなところですね。国道からの、親知らずの眺めもいいんですけど、高速道からの眺めも抜群ですよ。個人的にはこっちが好きかな。トンネルを抜けると、富山の、平野が広がってます。この辺り、このように陸橋というんでしょうか、上に、かかっている橋がたくさんあります。そして少し登ってる感じでしたね。ここで北陸新幹線の高架とクロス。有磯海サービスエリア、出発から約58分です。走行距離は98キロ。まずまずのペースですね。さて、ここで一休憩します。このサービスエリアは富山、石川、そして新潟は少しあったかな。お土産たくさんあって、こことてもいいサービスエリアだと思いました。これから長距離移動するノート君どうでしょう。タイヤの調子は OK です。特に異常なし。さあ、お土産を少し購入して先へ進むとしましょう。まだまだ1時間しか経ってないからですね。この辺りは左手に、天気がいいと立山連峰などを、望みながら走ることができます。見晴らしも良くて、走っていてとっても気持ちがいい、
ピードだけは注意しないと、取り締まりが合ってるかもしれませんしね。前方は東海北陸道、岐阜方面に抜けるにはここは左折ですが、ちょっと西日が眩しくなってきました。続いて小矢部川サービスエリア、出発から1時間57分、走行156キロになってきました。ここではちょっとトイレ休憩しましょうかね。あとレストランも良ければここで撮りたいな。どうだろう。やっぱここでの夕食やめました。さてまだ西へ進んでいきます。さて石川に入り金沢に来ると交通規制の看板が出始めてきました。ここから先渋滞しているという情報ですけど、どうなんでしょう。渋滞はまりたくないな。交通規制左へ一車線になってきました。やはり、交通規制区間は速度がなかなか、上がりませんね。飛ばしちゃいけないんですけど、ゆっくりめになります。また交通規制の中のサービスエリア、天御前サービスエリア、出発から2時間58分、走行距離200キロを超えました。しばらく走ってちょっと疲れが出たんでパーキングで休むことにします。小長谷パーキングエリア、出発から3時間14分、ちょっとここで休憩しよう。序盤からハイペースで行くと後でやっぱり疲れますからね。暗くなるまで休みました。出発。ここコンビニもあってよかったです。小休止できて疲れも少し取れました。やっぱこまめに休憩取りながら行かないといけないね。だいたい1時間スパンで休んでいこうとは思うんですけど、疲れたら無理なく途中の、パーキングでも寄って休んでいきたいと思います。そしてそろそろ夕食取りたいなというところでサービスエリアに寄ってみます。南城サービスエリア、出発から3時間54分、現在時刻20時6分。しかし駐車場は満車。実はここ道の駅と併設してるんですよ。そして規模も大きいサービスエリアなのでご覧の通り駐車場ほぼ満車、ミニバン多し。これはちょっとお客さん多そうだな。止めれるか。なんとかスペースがありそうです。ここに止めるとしましょう。よかった、空いてた。大人気のサービスエリアだな。ちょっとここで夕食取るの無理かな。あまりにも人が多すぎる。ここなんで人が多いかというと、道の駅南越前3回入りというのがサービスエリアに併設しているからです。ただしこの時間帯、道の駅のレストランはもう閉まっていました。ちょっと時間が遅すぎたかな。道の駅には、サービスエリア内から、自由に行き来することができます。最近こういう道の駅が多くなってきましたよね。こういうふうにお店も充実してとてもいいですよ。これは十和の鐘というところです。ここから進路を西へ変えて舞鶴若狭道を走ってきます。名神道は通りません。距離にして225キロ、片側1車線。敦賀ジャンクションから舞鶴若狭道へ入ってきました。行きは名神道を使いました。舞鶴若狭道は、片側1車線で、速度はそんな出すことできないんですけど、名神道と違って空いてるかなと思ってこちらを選んでます。個人的に好きな道ですね。結構利用したりします。ただ
先頭にちょっと遅い車がいるとなかなかスピードが出せず、名神道より遅くなってしまうかもしれません。夜間はそれまで心配することないですね。21時13分出発から5時間経過、距離359キロになってきました。フードパーキングで一休憩。今のところ順調に進めてます。舞鶴若狭道、そして佐伯サービスエリアへ到着。出発から6時間460キロ。ここは実はもう京都を越えて兵庫県になります。もうだいぶ進んできましたね。南城サービスエリアで夕食取ろうと思ったんですけど、多かったんで断念しました。しかしこの時間帯になってもサービスエリアが多かったんですよ。ここでの夕食も断念しました。腹減った。そうこうしているうちに中国道との分岐点にやってきました。横川ジャンクションです。ここから少し交通量は多くなるでしょう。しかし夕食取ってないとちょっと力が出ないです。夜間走行きっちり休んで夕食取りましょう。さてここからは中国道を走ってきます。岡山広島方面へ距離264キロ、朝サービスエリアを目指そう。ちょっとエネルギー切れ寸前ということで、葛西サービスエリア到着。23時13分、距離は500キロを超えてきました。ここでちょっと夕食取ろう。お客さんもそれほど多くはないかな。先ほどの南城サービスエリア、佐伯サービスエリアの混み具合は一体何だったんでしょうか。ここでエビ天そばいただきました。美味しかった。そしてガソリンも給油しないと。中国道って意外とガソリンスタンドないんですよね。ガス欠に注意しないといけません。山陽道は、ガソリンスタンド安心できるんですけど、ほんと中国道はないんですよ、ガソリンスタンド。岡山県へ突入。正王サービスエリア、日付は0時27分。夕食はさっき取ったんで、まだ眠くはないです。そして動画で BGM をつけてるんですけど、これは自分の心の心境とリンクしてます。出発時点はノリノリの BGM、そして今はちょっとしっとりとした BGM です。今のんびりいってます。ちょっと心放心状態な感じもするんですけど、大佐サービスエリア1時20分です。まだ眠くはないですね。ここ夜間の中国道で眠くなったらちょっとやばいんですよ。今の時間帯誰もいないです。そして誰もいない場所でテニスの試合がやってました。しばし見入ってました。頑張れ頑張れ。ちょっとリラックスできましたな。そして水でも飲んできますか。これ好きなんですよね。無料の水とかお茶とかもらえるんで、可能な限りもらうようにしてます。高速代払ってるしね。さて深夜1時過ぎ、また進んでいきますか。この区間長く感じますね。そして3時18分、だいぶ進んで朝サービスエリアへ到着。広島県です。ここら辺で一区切りといったところでしょう。だいぶ走ってきました。ここまで来ると九州が見えてきます。九州は間もなく山口福岡まで行きましょう。ここからぐねぐね中国道危険地帯です。301キロ。ここら辺からちょっと気を引き締めないといけないです。中国道急カーブが多いんですよね。あまりスピードが出せません。山陽道ある程度スピード出せるんですけど、こちらの中国道は制限速度も違っており、もう
あまりスピード本当出せないんですよ。このように夜間の急カーブは辛いです。しかし、交通量が少ないので、リラックスして進むことはできます。もうほぼ独占場です。吉和サービスエリア、ここをこじんまりとして、セブンの自販機しかありません。どんどん縮小される中国道、寂しいですね。そして、ここは加納サービスエリア、現在4時33分、少し眠たい。走行距離871キロ。ここのサービスエリアは、レストラン、お食事処があったかと思います。ラーメンとかいただけたような。ここでちょっとコーヒー買いました。眠たくなってきたよ。やはりこの時間帯が一番眠たいな。少し仮眠しました。さて、誰もいない駐車場を進んでいきます。明るくなってきた。5時45分。やっと走りやすくなってきました。と言ってもかなり進んできました。下関ジャンクション付近。もう山口県の西ですね。やはり明るいと走りやすいな。眠気はまだまだちょっとあります。下関ということで、壇ノ浦パーキングに寄っていきたいと思います。関門橋はすぐそこですよ。5時57分、出発から13時47分、走行距離は966キロ。やっとのことで、本州の最西端へやってきました。しばし放心状態になってきましたね。そして早朝の関門橋、綺麗だ。九州はもう目の前ですね。壇ノ浦パーキングは改修されてご覧のように綺麗になってますよ。ノート頑張ったな。今のところ異常なし。タイヤも問題なし。さて、九州へ向かって関門橋を渡っていきますが、だいぶ人も増えてきましたね。夏は早朝移動が多いでしょうか。さて、関門橋へやってきました。いつ通ってもこの気持ちがいいですよね。風が強いと車が横に揺さぶられたりするんで、ちょっと危険ではあるんですけどね。さて、九州へ突入。ぐねぐねカーブが多かった中国道ともおさらば。九州道は割と走りやすいです。右手、福岡市内が見えますね。福岡都市高速道路とここで合流します。この辺り3車線、交通量とても多いです。そしてここで休みましょう。木山パーキング。出発から14時間55分。1000キロ超えてきました。ここまで来ると本当もうお疲れ様といった感じです。もう車流すだけのような感じになってきました。さすがに疲れてきたな。ここら辺は地元で本当見慣れたパーキングといった感じです。小休止しました。残りわずかです。九州道を進んでいきます。ここは鳥栖ジャンクションです。九州のへそといった感じでしょうか。さて、長かった新潟福島旅もこれにて終了。ご視聴どうもありがとうございました。次の動画をお楽しみに。